ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。ねえ魔理沙。2023年にヒットしたグルメって何？ホットペッパーで、20代30代の男女を対象に実施したアンケート。2023年流行グルメの結果で、1位にランクインしたのは、10円パンだ。10円。買うわ、まとめて10個買います。10個買っても100円。なんてお得なの？待てー。これは、10円玉硬貨をデザインしたもので、10円で買えるパンじゃないんだぜ。ガーン。たった今、100円玉握りしめてたのに。お値段は500円。韓国発祥の甘じょっぱいパンで、チーズがめちゃ伸びる映え仕様。Z 世代を中心に、インスタや TikTok など、SNS で人気に火がついたんだ。知らなかったわ。新しいブームもどんどん出てくるけど、飽きられるのも早いわよね。タピオカだって、ユッキーナが有名にしたのに、今じゃ、お店も少ないよね。それは、有名の方向がまるで違うんだぜ。あれ、そうだっけ？タピオカ店に限らず、飲食業界では閉店ラッシュが続いているんだぜ。じゃあ、今回はそのお店を教えてちょうだい。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずは、唐揚げ専門店から見ていこう。いろんなお店がたくさんできたわよね。2020年から、コロナによる巣ごもり需要と、テイクアウトというスタイルがマッチして、唐揚げ専門店ブームが誕生した。2021年の市場規模は、1200億円だぜ。唐揚げはみんな大好きだもんね。ご飯のお供に、お弁当に、お酒のお供にもバッチリな庶民の味方。外食に行けない時期には嬉しいよね。大手外食産業も、続々と唐揚げ事業に参入。カツヤで有名な、アークグランドサービスホールディングスは、唐山を展開。スカイラークホールディングスは、唐よし。居酒屋大手のワタミは、唐揚げの天才を、テリー伊藤さんの広告等で、全国展開を始めた。なぜテリー伊藤さん？テリーさんの実家は、築地で有名な卵焼き屋で、この卵焼きと唐揚げをコラボしたんだ。なるほど。鉄板の組み合わせだもんね。こうして唐揚げ市場は急拡大。日本唐揚げ協会によれば、2021年の唐揚げ専門店数は、3123店舗。2022年には、40% 増の、4379店舗に急増。唐揚げ屋さんだらけ、でもそんなに簡単にオープンできるの？唐揚げ専門店は、出資金も安く、開業ハードルは低い。冷蔵庫、フライヤーがあれば、タレにつけた鶏肉を揚げるだけなので、バイトでもできる。だからブームに乗っかって、どんどん唐揚げ専門店が増えていったんだ。もしかして、これが閉店ラッシュの原因？急速に店舗数を拡大したことは、一番の要因で、需要より供給が上回ってしまったことが大きい。唐揚げは美味しいけど、毎日食べたいっていう人は少ないし、こうなるとお客さんの取り合いよね。だが、ライバルは競合店だけとは限らない。スーパーでも、美味しい唐揚げが提供されているし、コンビニのホットスナックも人気だ。今時は、冷凍食品のクオリティも高いし、なんなら家でも揚げられるしね。専門店の唐揚げは揚げたてで美味しいが、比べると、割高になってしまうことも否めない。お値段も大事なポイント。こういった要因から、当初はヒットした専門店も、売り上げが伸び悩むようになる。そこへ追い打ちをかけたのが、原材料の高騰だ。鶏肉の仕入れ値は、3年前に比べ2倍、食用油も 1.5 倍に値上がりしている。また、電気やガスなど、光熱費の値上げも重なり、採算が取れない店が増えていったんだぜ。唐揚げって、B 級グルメだから、高くなっちゃうとかはないしね。コストは上がる一方で値上げもできず、どこの店も苦境に立たされていった。さらに2022年からウィズコロナとなり、2023年にはアフターコロナとなったことで、外食傾向が増え、少しお高めの食事へと移行され、唐揚げの需要も減ってしまった。それまで、外出自粛傾向だったから、外でプチ贅沢がしたいって気持ち、わかるわー。こうして、閉店ラッシュに追い込まれる中、とりわけワタミ運営の、唐揚げの天才は話題に挙げられている。とは？唐揚げの天才は、100店舗を目標に掲げ、1年半で、約120店舗を出店させた。しかし、ここに来て60店舗が閉店し、店舗数は半分になったんだ。これは、ビジネスモデルとして、参考教材だと言われているぜ。なるほどね。2023年には、倒産する唐揚げ専門店が22件となり、これは前年の7倍件数だ。今後も閉店ラッシュはまだまだ続きそうなんだぜ。次は、いきなりステーキを見ていこう。唐揚げの次はステーキ、お腹が減ってきた。今回は飲食店の閉店ラッシュだからな。
そうだったわ。いきなりステーキは、2013年5月、東京都中央区銀座に1号店を出店。好みのお肉を好きな量だけ焼いてくれるスタイルで、お値段もリーズナブル。予約不要の立ち食い形式で、ステーキが身近でカジュアルなものになり、人気になったぜ。お値段リーズナブルってことは、お肉もそれなりなの？いきなりステーキでは、原価率 70% と、かなり高めなんだ。だが、立ち食いスタイルにすることで、広い箱は必要なく、家賃を抑えることが可能。また、回転率も上がるというメリットによって、リーズナブルに提供することが実現したんだ。美味しいお肉が、安く食べられるのは魅力的。急速なチェーン展開により、いきなりステーキ人気も拡大。また、注文したステーキのグラム数をポイント加算する、肉マイレージを導入し、特典をつけることで常連ファンの囲い込みにも成功したんだ。利用金額じゃなくて、食べたお肉の量ってところが、リピーター心をくすぐるわね。マイレージ会員にはゴールド、プラチナ、ダイヤモンドの3クラスがあって、会員は、次のランクを目指して、マイレージを貯めることに夢中になった。2020年には、肉マイレージ会員は1500万人に達したほどだ。みんな、お肉が大好きすぎる。この、肉マイレージや立ち食いスタイル、高原価率の商品提供は、業界やメディアでも、完璧なビジネスモデルと話題になったぜ。2018年には300店舗出店し、47都道府県制覇も達成した。だが、この頃から売り上げが減少し、いきなりステーキの転落劇が始まるんだ。みんな、あんなにステーキが大好きなのに？まさかのお肉離れ？急速に店舗を拡大したことが原因だ。同じエリアに何店舗もできたことで、利用客の奪い合いになってしまったぜ。これは想定できたような気がするんだけど。また、急速に店舗を増やしたため、従業員の教育が不十分で、クレームが相次ぐ事態になる。2019年12月期には、営業赤字に転落し、売上は毎月、前月割れの崖っぷち状態。1500万人の会員がいても厳しいの？いきなりステーキブランドの確立は、常連がお肉を食べ続けてくれたことが大きい。だが、その常連を裏切るかのようなシステムの改悪に、ファン離れが起こっているんだぜ。どんな改悪が？まずはメニューの改定で、セット料金にすると実質値上げになってしまうことだ。さらに、肉マイレージの内容が大幅に変更され、SNS が炎上することになった。これまで、誕生日特典として、ステーキ 300g がプレゼントされていたものが、500円割引クーポンに変更。またお肉のグラム数で加算されていたポイントが来店回数に変更された。ランクを維持するためには、それなりの回数が必要になり、Uber Eats などはカウント外。来店回数が未達成の場合はランクダウンとなってしまう。つまり、たくさん食べるよりたくさん来いと？しかもこの時、コロナ禍なんだぜ。どういう神経？どうやらファミリー層を狙ったようで、ハンバーグやチキンなどを充実させ、価格帯が下がった分、来店数を増やそうということらしい。今まで支えてくれた常連さんたちより、新規のお客さんってこと？これまでランク上げのために、せっせと食べてきた人の努力は水の泡だ。また、肉マイレージランキング、というものに、名前と食べたグラム数が記載されるんだが、この順位を、楽しんで挑戦していた人たちのモチベはだだ下がりだ。肉マイレージ1位のオフロスキー W さんは、引退を表明し、界隈でも大きな話題になったぜ。だが、ファン離れの理由はまだあるんだ。ここまでやらかしてまだ何か？各店舗の、社長からのお願いでございます、という張り紙が、物議を醸すことになる。内容をざっくりまとめると、お客様の来店が減少している、このままでは閉店することになるので来店して、的な内容。はぁ？ネット上は、業績悪化は客のせい？上から目線、と大炎上だ。これらのことから、客離れが加速したためか、肉マイレージを解約前に復活させたが、以前のような状態には戻らなかった。あれだけひどい仕打ちをされたらねー。それもあるが、肉の原価率は約 50% になり、クオリティはかなり下がってしまったそうだ。また行きたいと思えるものではないらしいぜ。消費者を舐めてない？なので、2019年に489店舗あったが、2023年現在、186店舗まで減少した。閉店ラッシュの理由は、お分かりだと思うが、倒産の危機も囁かれている状態だ。閉店ラッシュはまだまだ続きそうな予感。ちなみに、いきなりステーキは2021年に、唐揚げ国をオープンさせている。まさかの唐揚げ業界に参入？しかし、3ヶ月で閉店という短い命だったぜ。草、次は、
フルーツ大福弁財天を見ていこう。テレビや SNS でも、たびたび紹介されたから、霊夢も見たことあるんじゃないか？あーこれね、断面が綺麗な、断萌え、っていうやつよね。あくまで主役はフルーツで、メイは規約の白あんと牛皮が、最大限に魅力を引き立てるんだとか。一番の売りは美しい断面で、付属の持ち切り糸でスーッと切れるそうだ。パフォーマンスの楽しさと、断萌えは、SNS を中心に瞬く間に人気となったぜ。これは、SNS でバズること間違いなしだわ。この商品の火付け役は、株式会社弁財天の、大野純平社長。あれ、なんかイメージ違うんだけど。もっと、和菓子職人みたいな人を想像してたわ。実はこの方、和菓子作りは愚か、料理もしたことがない人だったんだ。しかも、甘いものも苦手だったという。なんでそんな人がフルーツ大福を。大野社長は、広告代理店を経て、フリーで RP 戦略を提案するコンサルタントをしていた。ある日、レトロなタイル張りのビルに、貸し店舗の張り紙がされているのを見て、ここで大福を売ったら面白いかも、とひらめいたのがきっかけとなったぜ。ここまではいいとして、さて、問題は大福ね。大野社長は、フルーツ大福のアイディアが浮かび、絶対に形にしてみせると決意。その後、度重なる試行錯誤の末に、独自のレシピを編み出した。大切なのは経験より情熱？ PR 戦略はお手の物なので、老舗和菓子屋の4代目が立ち上げた新ブランドをテーマに、2019年10月、第1号店をオープン。テーマってことは、あくまでそれっぽく演出したってことかな。うむ。何せ、和菓子業界では素人だからな。だが、戦略は当たり、SNS の影響もあって、行列ができる人気店となった。売り上げ、知名度もアップし、のれん分けという形で、フランチャイズ制度もスタート。すごく順調よね。フルーツ大福は、1個430円から、1500円とお高めだが、これが飛ぶように売れた。わずか3年で、年商は30億円に達し、全国に、約80店舗を展開していたが、この頃から閉店が相次ぐようになる。同時に、フランチャイズオーナーたちからは、恨み節が聞かれるようになったんだ。どういうことかな？大野社長は、こだわりが強い人のようで、コンサルで十分稼いだとのことで、お金儲けやトレンドではなく、カルチャー作りにご就寝。この理念に共感した人だけがのれん分けを許されたわけだが、そこにかかる費用があまりに高額だったんだ。加盟金とか？まず、加盟金とレシピ研修で1000万円。さらに、店舗ごとに異なった世界観を表現するとのことで、大野社長が決めたデザインの、見積もり書が送られてくるんだが、それが約1500万円にもなるという。合わせて2500万円。オーナーたちからすれば初期費用は少しでも抑えたいので、デザイン変更など交渉するも、世界観が大事とのことで聞き入れてはもらえなかったらしい。辛いわー。一大ブームを巻き起こしたフルーツ大福も、2022年頃には人気が下降していき、初期投資を回収できない店が、続々と閉店していったんだ。約80店舗あった店は、2023年12月現在、半分近くの44店舗に減っている。SNS の有効って、下火になるのも早いのよ。ここまでなら気の毒な話、と思うんだが、オーナーたちの怒りは違うところにある。各店舗とも売り上げに伸び悩み、団長の思いで閉店を決めたオーナーがいる中、大野社長は、株式の大半を数十億で売却し、2023年3月に社長を退任したからだ。週刊文春では、勝ち逃げとも伝えている。それはみんなお粉のも無理ないわ。泣く泣く閉店したオーナーたちは、あまりに無責任、と怒りを隠せない。大野社長は、相談いただければ善処します、とのことだが、どうなんだろうな。お金儲けよりカルチャーって言ってたけど、お金儲けの匂いがしちゃうのは私だけかしら。ここまで、閉店ラッシュの飲食店を見てきたが、どうだった？私たち消費者は、家から近いところにお店がオープンするのは嬉しいけど、食材やサービスの質が落ちたり、閉店ラッシュになるくらいなら、無理して出店をしないでもらった方がいいわ。今回紹介したのは一部だし、今後も閉店ラッシュを迎える店はまだありそうだぜ。それはまた、今度の機会にということで、今回はこの辺で。ご視聴ありがとうございました。